それからトルテチャンネル、はい、来ました。会場案内です。いろんなブースがありますね。トルちゃん、ここに行きますか。トルじゃあ行ってみましょう。すごい広い。今からなんか画期的なドライヤーの中に入るっていうやつがあるみたいなので、トルちゃんもチャレンジしてみたいと思います。なんだろう、ドライヤーの中に入るってどういうこと。トルちゃん楽しみだね。チャレンジします。こんな感じの小型ドライヤーみたいですね。入れますか。入れるかな。ちょっと怖いかな。よいしょ。はい。あ、入った。おお。エアシャワー、ドライルーム、それからハウスとしても使える。ハウスとしても使える。持っただけでハウスとして冬とかちょっと寒い時とかできる。すごい、そうです。大丈夫。あ、吠えてる。怖い。こんな感じ。トルちゃん大丈夫。それからトルテチャンネル。トルちゃん、トルの大好きな鹿肉のコーナーですね。なんかイノシシとかもあります。すごいいっぱいありますね。試食もらいましょう。トルちゃん、おやつ屋さんから鹿肉もらってきたよ。はい、トル。わあ、もうないじゃん。すごい。はい、バーバーあげてください。トル。ああ、いいのもらったね。なんかいろいろ試食品をもらえるので、トルちゃんもご満悦です。トルちゃん、トルちゃん。おー、鹿の車。トルちゃん、チャンネル登録。はい、こちらが可愛いセンター欲しいなと思います。試着しました。かっこいいセンター、冬に着ようね。かっこいいね。犬旅という靴を履いてみてもらいたいと思います。はい、こんな感じで、キュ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 、なんかちゃんと止まってるのかちょっと心配ですね。
いね。それからそれからトルテチャンネル。それからそれからトルテチャンネル。はい、こちらイベント広場です。今日は9月19日スーツ教室運動会飲み物選手権スーツ化粧室セラピードッグ、どうかなんかできたらいいね。なかったね、ドルちゃん。ちょっとお外でおやつ食べましょうね。はい。お、立ってる。どうじゃ。見てください、これママの親指。あ、取らない。ワンちゃんにしました。ドルちゃんをイメージして描きました。似てます。